私たちが住んでいる超銀河団の構造をじっくり考えたことがあるだろうか。私たちは地球に住んでいる。地球は太陽から3番目の惑星だ。太陽系に属している。太陽系は天の川銀河の中にあり、その天の川銀河は50を超える銀河を含む約1000万光年にわたる局部銀河団の中にある。局部群は6000万光年先にある1000個以上の銀河を含む乙女座銀河団の周辺にある。数百の銀河団を含む約1億光年の領域である局所超銀河団のごく一部である。銀河系は重力で結ばれた恒星、塵、星間ガスの巨大な集合体である。銀河の形や大きさは様々で、直径は2000から50万光年である。つい最近まで局部超銀河団は我々の宇宙の住所の最後の一線と考えられていた。しかし今日、我々は互いに重力的に結びついたいくつかの銀河団の集まりに属していることが分かっている。ラニア系や銀河団は私たちの天の川銀河と他の何千もの銀河が直径約5億2000万光年にわたって横たわる超銀河団である。単純な星の集まりからどうして直径5億光年を超える巨大な構造になるのだろうか。そしてこのラニア系や超星団はどのような形をしているのだろうか。旅人の皆さん、ようこそ。今日はラニア系や超星団を発見するため宇宙の最果ての地へ探検に出かける。でも次の冒険に出発する前に、このビデオをいいねしてチャンネル登録をしてください。ありがとう。ラニアケアを旅しましょう。ビッグバンの後、宇宙はおそらく非常に均一だった。当時は星も銀河もその他の種類の構造もなかった。宇宙はどのようにして130億年以上の間に単純で均一な物質分布から複雑な構造になったのか。どのようにしてこのような形と色のスペクタクルに進化したのだろうか。原始宇宙の密度は放射線によってかき混ぜられた粒子の絶え間ない移動によって引き起こされた。均一性のわずかな変動に左右されるだけだった。密度の攪乱は重力によって生じた。それらは大きくなり、自身の質量によって引き起こされる引力によって周囲に物質を引き寄せることができた。こうして現在も存在する均質性のギャップが生まれたのである。銀河形成に関する理論は2つのシナリオに基づいている。最初のシナリオは階層的理論に基づくもので、最初の形成された構造は太陽の100万倍程度の質量を持つものであったとする。銀河のような大きな構造は小さな構造が凝集して形成された。その後銀河は集団化して星団となり、さらに大きな構造物である超星団とつながり、それらが重力の力で結ばれている。別の説では逆に最も小さな構造は最も大きな構造が分裂した結果であるという。この意味では超星団は最初に作られたことになる。何百万
何十億という太陽質量がガスと放射線の圧力で崩壊したのだ。そしてその質量が巨大な空間を占めることになる。ビッグバンによって始まった宇宙の膨張は、形成中の大きな構造を平らにすることを余儀なくさせ、高密度の物質のシートを作り出した。このシートはその後収縮し、数百万光年にわたって伸びるフィラメントを生み出した。やがてこのフィラメントが分裂して銀河団となり、さらに単純な銀河が形成される。過去数十年の間に最も若い銀河の観測によって、両方の説がさらに支持されるようになった。分裂説と回想説の両方に賛成する議論はあるが、銀河の起源はまだ未解決の章である。銀河は塵、ガス、天文学的な数の星からなる体系と定義される。ほとんどの大きな銀河の中心には超巨大ブラックホールがある。1936年、ハッブルは銀河を渦巻き型、楕円型、レンズ型、不規則型の4種類に分類した。渦巻き腕に囲まれた中心バルジの周りを回転する平らな円盤の形をしている。秒速数百メートルにも達する回転運動によって、円盤内の物質は特殊な螺旋形状をとる。我々の銀河系天の川銀河は渦巻き銀河である。このタイプの銀河は古い星、ガス、塵、若い星を含んでいる。一般に銀河はもっとまばらな星々の巨大なハローに囲まれている。楕円銀河は多かれ少なかれ細長い比較的古い星々の大きな玉のように見える。そのため他の銀河よりも赤く見える。星と星の間にはガスがほとんどないため、新しい世代の星の形成が妨げられている。レンチキュラー銀河は渦巻き銀河と楕円銀河の中間的な銀河である。渦巻き銀河と同じように中央のバルジの周りを回転する比較的薄い円盤からなるが、渦巻き状の腕はない。楕円銀河のように塵や星間物質をほとんど含まない。不規則銀河には他のどのカテゴリーにも当てはまらない非常に特殊な形をした銀河が含まれる。ねじれた円盤のような形をしたり、歪んだボールのような形をしていたりする。何でもありそうだ。NGC4214 は1300万光年ほど離れたハウンドドッグ座にある小さな不規則銀河だ。その特徴の一つであり、おそらく最も魅力的なのは巨大なハート型の空洞である。その内部には表面温度が1万度から5万度の若い星を含む巨大な三回星団がある。その空洞は恒星風の結果として形成されたと考えられており、その結果ガスが存在しないため、この領域での星形成にブレーキがかかっている。銀河は宇宙の中で孤立しているわけではない。銀河は互いに関連して動いている。時には変形や衝撃、あるいは吸収を引き起こすほど接近することもある。銀河の中でさえ星が生まれ、そして死に、前の星とは全く異なる新しい世代の星が誕生する。銀河の色、
明るさ、形は常に進化している。銀河は絶えず動いている。銀河は自ら回転し宇宙空間を移動し、隣の銀河に近づきすぎると衝突することもある。2つの銀河が交差すると、質量の大きい方の銀河が小さい方の銀河のガス、塵、星を引き寄せることができる。その結果、大きい方の銀河は成長し、小さい方の銀河の成分を利用して新しい世代の星を形成する。その結果、小さい方の銀河は大きく歪む。時には銀河の遭遇によってガス雲の濃縮が加速され、星形成の大発生につながることもある。また、巨大銀河が小さな銀河を飲み込んでしまうこともある。小さな銀河の星や星間物質が巨大銀河の成分と混ざり合い、多様な星の集団が生まれる。これは銀河の共食いとして知られている。これは銀河の共食いとして知られている。銀河が何百何千と集まって、まだ進化が完了していない球状の空間に閉じ込められている場合、銀河団と呼ばれる。これは観測可能な宇宙で最大の組織構造である。銀河団は非常に大きな構造であるため、その構築段階はまだ完了しておらず、安定した配置に至っていない。つまり、いくつかの天体はまだ動的平衡点に達していない。そのため、天文学者たちは可能性のある進化のシナリオに従って星団を分類している。一般的に最も若い不規則星団と、一般的に最も古く非常に高い球状銀河中心密度を持つ規則星団がある。天文学では様々な星団がその大きさによって識別されてきた。つまり、中心から1.5メガパーセク、約 1.5 億分の1秒の距離にある明るい銀河の含有量である。1パーセクは 3.26 光年に相当する。最も豊富な銀河団は最も希少である。この分類に基づいて計算された2つの星団間の平均距離は、どんな星団であれ、最も貧弱な星団でも42メガパーセクである。一方、超リッチな星団から別の星団に行くには、平均188メガパーセク移動する必要がある。銀河団の豊かさは、そこに含まれる銀河の種類を決定する。豊富な銀河団には楕円銀河が多く含まれている。これは銀河団の密度が高いほど、銀河団の内側の銀河密度が高いことを意味するからである。その結果、最も豊かな銀河団は一般に最も規則的である。最も規則的な銀河団は最も古い銀河団でもあることから、銀河の形は自然に渦巻き型から楕円型やレンズ型へと変化する傾向がある。この現象は、渦巻き銀河に典型的な青い色をした銀河が多い最も遠い銀河団に影響を与える。ハッブル宇宙望遠鏡は天文学の分野で素晴らしい発見をしている。1990年から運用されているハッブル宇宙望遠鏡は、直径 2.4 メートルの大きな鏡を備えており、 0.1 秒角以下の角度分解能で画像を生成することができる。近赤外線と紫外線を観測できるため、地上に設置された最も強力な観測装置を凌駕している。
ハッブル望遠鏡が収集したデータは天体物理学の分野で非常に重要な発見に貢献している。とりわけハッブル望遠鏡は何十億光年も離れた銀河団を発見した。これらの銀河団は渦巻き銀河や不規則銀河で、現在では数えられない。銀河団が消滅した理由には2つの可能性がある。第一に、2つ以上の銀河の合体である。合体が起こると重力相互作用によって必然的に形態が変化する。コンピューターシミュレーションによれば、合体の結果銀河は常に楕円球状になる。銀河が消滅するもう一つの原因は銀河内での新しい星形成の停止である。銀河内に含まれるガスが完全に分散したり消費されたりすると星形成が停止することがある。一方、強い重力相互作用によって渦巻き銀河の円盤のガスが逃げ出し、レンズ状銀河に進化したり、円盤はあるが星がなくなって楕円銀河のような色をした銀河に進化したりすることもある。銀河系連合の傾向はマックスケールに限ったことではない。我々の銀河系群である局部銀河団は乙女座銀河団の他の銀河と巨大な構造を形成している。この銀河団は広大で平坦な広がりを持っており、中央には小さな膨らみがある。観測不可能な宇宙の3次元地図には12個の超銀河団が載っている。最も近いものにはウミヘビ座、ケンタウルス座、ベレニスの神、ペルセウス座、ウオ座などがある。宇宙で目に見える最大の構造は巨大なスローン頂上星団である。銀河の巨大な壁を形成するこの宇宙構造は長さ13億8000万光年で、我々から10億光年離れている。スローン頂上は観測不可能な宇宙の直径の約60分の1である。その中には銀河の超銀河団がいくつか含まれている。今日私たちが関心を寄せている宇宙の超構造は、私たちを守っている銀河の超銀河団に他ならない。それはラニアケアと呼ばれている。ラニアケア銀河団は3つからなる超銀河団で、グレートアトラクターの方向に約 6.30×105m/s の速度で収縮している。観測可能な宇宙に存在する600万個の超銀河団の一つである。その大きさは約5億2000万光年であるため、観測可能な宇宙の直径の約 4% に相当する。地球と天の川銀河が属する乙女座調整団、グレートアトラクターがある海蛇座、ケンタウルス座調整団、そしてクジャク、インド座調整団である。インドクジャク超銀河団は地球から2億1000万光年以上離れたクジャク座に位置している。数千の銀河で構成されており、そのうちのいくつかは非常に有名で重要である。3つの主要な銀河団はアベル3656、アベル3698、これが最も密集している。そしてアベル3742である。ルーラー星団とケンタウルス調整団を結ぶ銀河の壁が近くにある。銀河の壁とは宇宙の空隙の境界を形成する銀河の集合からなる銀河のフィラメントを定義するもので、それが一緒になって宇宙の網を構成している。インディアンピーコック超銀河団には豊富な銀河団も特に大きな銀河の集中もない。そのため
ラニアケアの主要な構成要素とは考えられていない。空の上では A3627 またはルーラー星団とケンタウルス調整団を結ぶ銀河の湾曲した壁としてかすかに識別できる。海蛇座ケンタウルス座超銀河団は基地の銀河系超銀河団の中でも最大級のもので、その面積は数千万光年に及ぶ。多くの重要な天体を含んでいる。我々の乙女座超銀河団の最も近くに位置する。この超銀河団はケンタウルス座銀河団を含むケンタウルス座超銀河団、海蛇座銀河団を主に含む海蛇座超銀河団、そしてルーラー星団に分かれている。これらの星団は1億5000万光年から2億光年の距離にある。その他の小さな星団がこの図を完成させている。海蛇座ケンタウルス座超銀河団の特徴の一つはグレートアトラクターに近いことだ。グレートアトラクターとはラニア系や超銀河団の中心にある銀河間空間の重力以上のことである。乙女座超銀河団はローカル超銀河団とも呼ばれ、天の川銀河とアンドロメダ銀河からなるローカルグループが属する銀河の超銀河団である。その名前は中心にある乙女座銀河団に由来する。その直径は2億光年である。乙女座超銀河団は円盤とハローからなる。円盤は円形をしており、超銀河団の 60% の明るい銀河を含んでいる。一方ハローは主に細長い天体からなり、残りの 40% を含んでいる。乙女座超銀河団の中には100以上の銀河団に約1万個の銀河がある。乙女座銀河団はその中心に近く、極部銀河団は端に近いが引き寄せられている。その総質量は約1015太陽質量と推定されている。その高度は含まれている星の数に比べて相対的に低いため、その大部分は暗黒物質で構成されているに違いないというのが科学者たちの見解だ。乙女座超銀河団の天体はすべてグレートアトラクターに重力で引き寄せられている。乙女座超銀河団は銀河雲と呼ばれる星団に分かれている。円盤には乙女座銀河団、ハウンド雲などがある。1964年、2人のアメリカ人が偶然宇宙全体が使っている放射線の一種、宇宙マイクロ波背景放射を発見した。その時、彼らは我々の銀河系が秒速 630km という天文学的速度で動いていることを発見した。当時、この現象はまだ完全には説明されておらず、天文学者のチームが結成され、さらに調査が進められた。7人のアメリカ人天文学者からなるチーム、7人の侍はこのシフトを支持し研究した。20年にわたる研究の末、彼らは約400の銀河のサンプルについて変異速度を測定することに成功した。また我々の銀河系を引き寄せていると思われるゾーンを特定することにも成功した。しかし後者は我々の銀河系によってオカルトされている。天球上の光り輝く帯を形成している星々は、科学者たちが関心を寄せている場所を正確に隠しているのだ。科学者たちは我々の銀河系だけが秒速 630km で動いているのではなく、我々の周りにあるすべての銀河が
宇宙を同じ方向に動いていることに同意している。七人の侍は当時の物理学ではこの現象を説明できなかったので、あるモデルを提案した。それは私たちには見えないが、私たちを引き寄せている巨大で不明瞭な質量である。この巨大な質量はグレートアトラクターとして知られている。当時の望遠鏡はそれを観測できるほど強力ではなかったが、観測ツールの改良に資源が投入され、この不思議なグレートアトラクターの発見に成功した。2014年、研究者たちは我々がさらに大きな構造に属していることを発見した。何千もの銀河が動いている方向をマッピングしようとしていたところ、研究者たちはローカルグループがラニア家や超銀河団の一部であることを発見した。結局のところ、極部超銀河団は10万個の大きな銀河から構成され、10倍以上の距離にわたって広がっている超銀河団の小葉に過ぎないのだ。科学者たちはグレートアトラクターが単に巨大で球形の不明瞭な天体ではなく、物体が重力的に向かう天の大陸の中心点であることを発見した。これらすべては地図に描かれた宇宙のわずか数パーセントに過ぎない。新たに発見された巨大な調整団は、星を道しるべに太平洋を探検した初期のポリネシア人に敬意を表してラニアケアと名付けられた。ラニアケアはハワイ語で巨大な天の地平線を意味する。直径は5億2000万光年以上ある。シャプレー座、ヘラクレス座、ペルセウス座、魚座などの調整団に囲まれている。ラニアケア自体の中では銀河の動きに様々な力が影響している。ラニアケアの発見のおかげで、我々は宇宙の構造、力学、過去、未来についてより多くのことを学んでいる。銀河の分布とその動きは、その形成の歴史について貴重な情報を与えてくれる。ラニアケアの境界線内には大小多数の銀河がある。その質量は太陽の1億倍に相当する。我々が住んでいる銀河の超銀河団は巨大で、次のように定義できる。我々の銀河系を10万倍し、100万個の小さな銀河を加えるとラニアケアになる。私たちはラニアケアの中心に位置し、そのメンバーに最も大きな影響を与えるものの方向に向かって旅を始める。それがグレートアトラクターだ。1970年代には早くも宇宙の一様な膨張とされるものからの逸脱の最初の兆候が検出された。1986年にはいわゆるグレートアトラクターの位置が定義された。これはラニアケアの中心にある重力以上で、海蛇座、ケンタウルス座超銀河団の近傍にある。天の川の銀河面の真後ろにあるため観測は難しい。グレートアトラクターは銀河や星団の運動に影響を与えることで間接的に検出することができる。宇宙の膨張は銀河が常に離れていく理由を説明する。しかし巨大な物質の塊はその動きを遅くすることができる。過去数十億年の間に我々の銀河系と我々の周りの銀河はグレートアトラクターに近づいてきた。グレートアトラクターの性質についてはいくつかの説がある。
例えば物質の過密が原因である可能性もある。グレートアトラクターは依然として謎のままである。天の川銀河の反対側にあり、我々との間には膨大な数の星と星団が配置されている。これにガスと塵が加わっている。その結果、私たちに届くはずの光は遮られ、科学者たちの観測を困難にしている。唯一確かなことは、我々の銀河系と超銀河団のすべてがグレートアトラクターに向かっているということだ。このことが私たちの惑星を危険にさらすのだろうか、今のところ誰にもわからない。それを問題視しない天文学者もいれば、銀河とすべての星団が合体してますます巨大な超星団になり、最終的にはビッグクランチという形で宇宙の終焉を引き起こすかもしれないと考える天文学者もいる。天文学的に言えば、数千光年のオーダーの距離を訪れることになるのだから、我々の銀河系である天の川銀河は我々が最も詳しく知っている銀河系である。天の川銀河を研究することで、私たちを取り巻く世界や私たちが立ち入ることのできない宇宙の部分をより深く理解することができる。私たちは地球に住んでいる。私たちの惑星は太陽の近くにあり、太陽は天の川銀河と呼ばれる渦巻き銀河の腕の一つに位置している。地球は太陽の周りを秒速約 30km で周回している。太陽は太陽系全体を秒速 220km に近い速度で引きずっている。この速度はめまいがしそうだが、天の川銀河はとても広大で、私たちは腕の長さの半分ほどしか位置していない。地球を直径1ミリのビー玉に例えるなら、月は3センチの距離にある。太陽は 1.5 メートル、最も近い恒星は3200キロ離れている。天の川は太陽までの距離の半分まで広がるだろう。地球は地球を取り囲むこの星系の中では限りなく小さな存在なのだ。過去数世紀の間に、人類は恒星世界の巨大さをますます認識するようになり、主に遠距離からこれまで以上に綿密に観察するようになった。地球から見た天の川の光景は、何も観測機器がなくても畏敬の念を抱かせる。天の川銀河は宇宙探査の最も重要なターゲットの一つであり続けている。距離は巨大だが、銀河系に住む星やその他の天体を代表する天体の数々を間近に見ることができる宇宙の実験室として利用できる。天の川銀河の中では分析可能な初歩的な物理過程も起こっている。科学者たちは天の川銀河が今日最大の銀河を構成している渦巻き銀河の代表的な原型であることに同意している。したがって天の川銀河を探索することは、宇宙全体に存在するこの種の銀河を説明するための要素を与えてくれる。さらに、人間の起源は天の川銀河に根ざしている。天の川銀河は私たちの太陽系が形成された宇宙の生息地のようなものなのだ。天の川銀河は直径10万光年、厚さ1000光年強の渦巻き銀河である。数十億年前、巨大なガスの雲が自らの重力で崩壊し、自転の影響で平らになって形成された。中央のバルジを中心に2本の主な渦巻き腕と
他の腕の一部が連結している。その形は明るい若い星、ガスや塵の星雲、高密度で暗い分子雲によって形作られている。中央のバルジには多くの古い星があるが、ガスはほとんどない。天の川はおおよそ非常に薄い円盤の形をしている。その中には2000億から4000億個の星が含まれている。その数字は驚異的に見えるが、星の総質量は銀河系の規模からするとほんのわずかな相対積しか占めていない。星々は銀河系の大空間に散らばっている。しかしこの真空の空間は極めて希薄な星間ガスによって占められている。銀河は恒星、暗黒物質、さまざまなエキゾチック成分、星間ガスで構成されており、それぞれの恒星の間にあるこの巨大な溶石で希釈されている。星間ガスは非常に希薄で、1センチ平方メートルあたり平均1個の原子を含む。私たちが呼吸する空気と比べるとこれは100億倍以上少ない。この星間ガスから新しい星が形成される。原始銀河は最初はガスしかなかった。それから何十億年もかけて天の川銀河のような銀河は銀河の外からガスを取り込んで膨張した。渦巻き銀河に円盤の形を与えたのは星間ガスだった。ガスの玉は自身の重力によって自転軸に沿って圧縮されることがある。円盤はこの軸に垂直に形成される。星間ガスには冷たい原子状ガス、熱い原子状ガス、分子状ガス、熱い電離ガス、非常に熱い電離ガスがある。冷たい原子ガスは全質量の約半分を占める。これは新しい星が形成される分子雲を養う核ことのできない貯蔵庫である。分子ガスはほとんどのガスの自然な状態であり、高温でも希薄でもない。星間分子ガスは天の川銀河に存在するガスの総質量のおよそ3分の1を占めている。分子ガスは均一ではなく塊のように散らばっている。これらの小さくて濃い雲は新しい星の形成に理想的な場所である。星間ガスの密度と温度条件から非常に特殊な分子が存在する。これらの反応性の高い化学種は我々の実験室ではほんの一瞬だが、星間物質の化学反応において重要な役割を果たしている。これらの分子は宇宙線や紫外線によって引き起こされる反応によって作られる。天の川銀河のような銀河の大部分は水素原子がイオン化したガスで構成されている。それぞれの星は紫外線光子によって直接電離されたより密度の高いガスの泡に囲まれている。星と星間ガスの分布は円盤構造に完全に支配されているが、周辺領域の重要性を過小評価すべきではない。ガスや星は円盤の外側にまで広がっていることがある。銀河ハローと呼ばれる球状の領域には銀河系で最も古い恒星集団の一つと謎めいた暗黒物質が含まれている。銀河系の中心領域はその独創性で際立っている。バーが中心円盤の構造を形作っているためガスが供給され、ダイナミックな星形成活動を支えることができる。銀河の膨らみはこれらの領域で以前から星が形成されていたことを物語っている。
その中心には数百万太陽質量の大きなブラックホールが残っている。天の川銀河の中心にあるこの超巨大ブラックホールは巨大楕円銀河の中心にあるブラックホールに比べると控えめである。この質量は420万太陽質量にもかかわらず1974年まで未知のままだった。この天の川銀河のブラックホールは大量のガスが膠着しないために休眠状態にあり、その環境からは控えめなエネルギーしか放出されていない。発見以来、科学者たちはこのブラックホールがそう遠くない将来に目覚め、活動的な銀河核になる可能性があるのではないかと考えてきた。天の川銀河が安定していれば、今後数億年は安心できるように思える。しかし、ガス膠着現象は定期的に起こり、その電波源のパワーを徐々に増大させる可能性がある。そのため銀河中心部は注意深く監視されている。星間物質は珪酸塩や黒鉛質の炭素を主成分とする塵でできている。その大きさは数マイクロメートルから数ナノメートルである。それらは紫外線を吸収し、分子雲内部の分子を保護している。この塵は常に星間ガスと分子や原子を交換している。超新星爆発は星間物質の状態に大きな影響を与える。非常に高速で放出されるエネルギーは周囲の星間物質を大きく動揺させる。高度に電離しエネルギーに満ち、あらゆる波長で特異な放射線を発するようになる。これがカニ星雲のような歴史的な超新星の残骸が銀河の空に目立つ理由である。最も大質量の星の寿命は比較的短いため、超新星爆発はそれらが形成された巨大分子雲の環境下で頻繁に起こる。宇宙線は最もエネルギーの高い成分であり、超新星爆発によって星間物質に与えられる暴力に直結している。そのエネルギーは分子雲の中心部まで到達するのに十分であり、そこでガスを加熱し星間化学の起源となる。星間物質は移動する電荷に対する磁場の普遍的な作用によって特徴づけられる。星間磁場は天の川円盤では地球の磁場の平均3万倍も弱い。星間磁場は一種の自然のダイナモによって生じる電荷の流れによって発生する。この力はそれほど強くなくても天文学的な時間スケールで働くため、荷電粒子の軌道を磁場の周囲で螺旋状に曲げることができる。天文学者たちは外から見ることはできないが、銀河系の渦巻き構造を追跡している。スピッツァー望遠鏡が提供した赤外線画像によって天の川銀河はたった2本の腕によって支配されていることが明らかになった。かつて銀河系は4本の手腕で構成されていると考えられていたが、現在ではそのうちの2本が副腕に格下げされている。ケンタウルス湾とペルセウス湾は若い星と年老いた星からなる中心核を取り囲んでいる。二次湾はルーラー湾、または白鳥座湾とイテ座湾である。これらは主にガスで構成され、多数の恒星を含んでいる。イテ座とペルセウス座の間にはオリオン湾と呼ばれる小さな部分腕があり、その中に我々の太陽がある。
ペルセウス湾はペルセウス座に見かけ上近いことからその名がついた。ルーラーの腕と射手座の腕の間にある。いくつかの興味深い天体はここで見つけることができる。超新星の爆発は彗星の出現と同じくらい印象的です。何世紀も前、天文学者や占星術師たちはこうした奇妙な天体現象を記録していた。1054年7月、中国の年代記は牡牛座に明るい新星の出現を報告した。この星は数日間日中でも見え続けた。1731年、イギリスの天文学者が牡牛座に小さくて暗い星雲を発見した。その形から後にカニ星雲と呼ばれるようになった。地球から約6500光年の距離にあり、直径は約10光年である。20世紀初頭、天文学者はカニ星雲が膨張していることを発見した。逆算のおかげでこの膨張が始まった瞬間が1054年の星の出現と一致することが明らかになった。カニ星雲は1054年の超新星爆発によってできたガスの殻が膨張したものである。それは秒速 1500km の速度で成長を続け、今後数千年にわたって宇宙空間で希釈され続ける。星雲の中心にはパルサーがあり、毎秒30回自転している。太陽の20万倍のエネルギーを放射している。カニ座パルサーは星雲の起源であり、その中心放射を担っている。パルサーは1秒間に数回、短時間で規制的に強い電磁波を放射する。超新星爆発によって形成される。パルサーは高速で回転する中性子星であり、その磁場は放射線を細いビームに集中させる。カニパルサーの直径は約 28km である。33ミリ秒ごとにパルスを発しているが、この周波数は徐々に減少しており、パルサーが減速していることを示している。パルサーの周辺は放出されるエネルギーによって特にダイナミックである。始祖星は超新星爆発を起こして星雲を形成した星である。大質量星である。大質量星のコアが崩壊すると鉄のコアに凝固する。大気が崩壊してこのコアにぶつかり爆発を引き起こす。カニ星雲の場合はパルサーである。始祖星の質量は約中太陽質量である。星雲のフィラメント構造は肉眼では見えず、望遠鏡でしか観察できない。ケンタウルス腕は射手座腕とルーラー腕の間にある。エククロワ腕とも呼ばれる。銀河中心付近から始まりエク腕となる。中心から遠ざかるにつれてクロス腕となる。2007年、ケンタウルス腕の一帯で約5万個の新生星を含む星団が発見された。この星団は2000万歳未満である。その中には26個の長距星が確認されており、このような星の集まりとしては最大である。ルーラー腕は天球上のルーラー座に近いことから名付けられた。その発生源は中央の棒の端にあり、周囲の領域にはない。ルーラー腕は金が中心に近い部分によって定義される。腕の一番外側は白鳥腕と呼ばれる。このためしばしばルーラースワン腕と呼ばれる。
伊手座の腕はルーラーの腕と並んで銀河系で最も長い2本の腕のうちの1本である。棒に最も近いその端は棒自体の端につながっている。伊手座の腕はかなり密集している。ケンタウルス湾とオリオン湾の間にあり、伊手座に近い中央の棒から出ている部分を伊手座湾、一番外側を龍骨湾と呼ぶ。伊手座の腕にはいくつかの恒星が見える。M8 としても知られるラグーン星雲は、約4000光年離れた伊手座のこの種の天体が多く見られる地点にある。ここは銀河系の中心に面しているため、実は天の川銀河の中で最も天体が豊富な地域である。チリグモはほとんどいつも銀河面上にある。ラグーン星雲は三回星団に関連している。星雲は星形成体であり、多くの場合若くて明るくきらめく星の集団を伴っている。この三回星団の中には8等級から13等級の星が40個ほどある。この明るさが星雲の原子を冷気し見えるようにしている。また M8 内には様々な木球、すなわち星が形成される濃いガスと塵の暗い雲も見える。三叉星雲は M20 とも呼ばれ、その特徴的な3つに分かれた形からその名がついた。約4000光年の距離にあると考えられている。双眼鏡を使うと星雲の明るい部分が丸い点の形をしているのがよく見える。星雲を分断している黒い部分は塵や冷たいガスの存在によるものである。M16 わし座星雲は盾座の端、蛇座の近くにある。この距離は約5000光年と推定されている。星雲の中には北から中心に向かって暗い領域が広がっている。関連する星団は数十個の星からなり、その中にはかすかに見える赤い星もある。この星雲は発光星雲であるが反射星雲でもある。M11 ヤガモ星団は天空で最も豊かな三回星団である。3000個近くのメンバーからなり、6000光年強の距離にあります。この星団は非常に密集しており、天の川銀河の平均距離よりも中心に向かって星と星の間の距離が数十倍も小さい。星団の数々は比較的若く、2億年から2億5000万歳である。地球から望遠鏡で見ると星々が V 字型に並んでいるように見えるため、この壮大な星団は野生のカモの飛翔に例えられ、その名がついた。M17 としても知られるオメガ星雲は、空で最も対照的な三光天体の一つだ。双眼鏡を使えば、中央の紡錘形の領域が美しいオレンジ色の星からそう遠くない場所に輝いているのがわかる。この星雲の明るい曲線は、この星雲が非常に大量のガスでできていることを示唆している。しかしこの星雲の質量は太陽1000個分にも満たない。それにもかかわらず、この星雲は天の川銀河の中で最も印象的な星雲の一つであり、50光年近くにわたって広がっている。オメガ星雲は
発見から100万年も経っていない最も若い星団の一つである。星団にはせいぜい35個ほどの星が含まれているが、星雲に含まれる星の総数は1000個ほどである。天の川銀河の中で最も肥沃な星の苗床の一つだ。オリオン湾は天の川の小湾である。太陽系、ひいては地球があるのはこの腕の中であり、銀河の中心から2万6000光年離れた下場に近い。オリオン湾はいて座とペルセウス座の間にあるオリオン座の近くにある。長さは1万光年、幅は3500光年と推定されている。オリオン湾にはいくつかの天体がある。オリオン座星雲は M42 と名付けられ、地球に最も近い1300光年の距離にある。この三光星雲には多数の星形成星と惑星上円盤がある。オリオン星雲は双眼鏡で見るとオリオンの剣の星々の中に小さな雲として見える。それは蛍光色に輝いている。明るい星からの紫外線がガス元素を冷気し発光する。発光色は原子の種類によって異なる。水素と硫黄は主に赤い光を発する。酸素は緑色に光る。夜間、私たちの目は色をあまり識別できないため、一般的に全ての星雲は望遠鏡からは灰色に見えるが、オリオン座星雲は例外である。星雲のさまざまな色を簡単に観察できる。M45 としても知られるプレアデス星団は新石器時代から知られていた。朝の空に現れると収穫の季節を告げる。地球から440光年の距離にあり、肉眼で見える星の数は少ないが、この三回星団には数千個の星が集まっている。プレアデス星団は1億年前の星団である。2億年から3億年後にはその密度の低さから天の川銀河の中に完全に分散してしまう可能性が高い。プレアデスという名前の由来はギリシャ神話にある。アトラスとプレオネの子供であるプレアデスは7姉妹である。彼女たちの名前と両親の名前は星団の中で最も明るい9つの星に付けられた。最もよく知られている惑星上星雲は M57 として知られるコトザ星雲である。この星雲はコトザに位置し、表面の明るさが低いため識別が難しい。地球から約2300光年の距離にあり、年齢は3000年から6000年である。惑星上星雲という名前は初期の観測者たちがその円形の形から惑星と見間違えたことに由来する。実際には進化の進んだ星からガスが放出されることで形成される。その特徴的な形からリング星雲というニックネームもある。リングの内側の領域は紫外線を放出しており暗く見える。中心部は二重イオン化した酸素によって青緑色に輝いている。リングの外側は赤く見える。中心星は太陽より少し大きい白色矮星で、見かけの高度は 14.8 と。ダンベル星雲 M27 は小狐座にある。小型のアマチュア用望遠鏡のおかげで
この釣り鐘型の形を確認することができる。この星雲には2つの明るい照葉がある。これは他の惑星上星雲にも存在する双極型の構造だが、これほど顕著なものは滅多にない。惑星上星雲は毎秒数十キロの速度で宇宙空間で希釈される。そのため数千年以上にわたって見えることはない。そのような星雲は空にはほとんど見られない。ダンベル星雲は私たちから1400光年弱と近く、その年齢から広く広がっているため、天空で最大級の大きさを保っている。フクロウ星雲は約2380光年の距離にある惑星上星雲です。 M97 としても知られている。北斗七星に位置し、約6000年前に誕生した。その名前は地球から見ると斜めに見える円筒形のトーラスの形に由来する。物質が少ない両端の2つの穴はフクロウの目に似ている。我々の銀河系はまだ我々が最もよく知っている銀河系だが、天文学によって我々の近隣の銀河系はそれほど異質なものではなくなってきている。アンドロメダ銀河は1920年代にその正体が判明するまでアンドロメダ大星雲としても知られていた。太陽から約250万光年、アンドロメダ座の北の方角に位置している。直径は12万光年で、天の川の2倍の質量がある。しかし、その力学と組成は似ている。中心には二重構造を持つコンパクトな恒星群がある。アンドロメダ銀河は、地球から北半球を肉眼で観測できる数少ない銀河の一つである。全天で最も大きな天体の一つで、およそ1000億個の星が含まれている。地球がすでに存在していた30億年弱前に2つの銀河が衝突してできたと考えられている。すでに存在していた第一の銀河が40億年前に第一の銀河より4倍小さい第二の銀河に衝突した。この衝突によって2つの銀河は合体し、18億年から30億年前にアンドロメダ銀河が誕生した。我々の天の川銀河と同じように、アンドロメダ銀河は巨大な渦巻き銀河で、その周りを小さな仲間が取り囲んでいる。アンドロメダ銀河に関連する球状星団は460個ほどある。 G1 としても知られるマヤール2はローカルグループの中で最も質量が大きく最も明るい。さまざまな世代の星が数百万個含まれている。約60個の矮小銀河がアンドロメダ銀河の周りを回っている。最も巨大なのは三角形銀河である。 M32 は楕円形の矮小銀河で、その大きな遠さにもかかわらずアンドロメダ銀河の円盤の端にまだ見えている。アンドロメダ銀河内の形態的な乱れの原因となっているようだ。 M33 三角銀河はローカルグループの中で3番目に大きい天体である。天の川銀河やアンドロメダ銀河に比べると控えめで、わずか400億個の星しかない。渦巻き腕は発達しており、正面から見ると壮観だ。冷たいガスの巨大な触手は目に見える円盤のはるか先まで伸びているため、三角形銀河の直径を正確に示すのは難しい。
地球からの距離も不確かで、250万から300万光年と推定されている。結局のところ、肉眼ではもっと遠くに見えてもアンドロメダ銀河よりわずかに遠いだけのようだ。その腕に沿って星形成の好敵地である電離ガスの領域が多数ある。これらの星雲のうち最大のものは NGC604 という番号を持つ三角星雲である。オリオン大星雲の6000倍の明るさで1500光年以上に広がっている。発光星雲である。核の中にある大質量星団によってガスがイオン化されている。三角星雲自体には少なくとも2つの星団に約200個の星が分布している。グレートドッグ矮小銀河は最も近い渦巻き銀河がアンドロメダ銀河であるため、天の川銀河に最も近い銀河として知られている。銀河系の中心から4万2000光年、太陽系から約2万5000光年の距離にある。天の川銀河の 1% に相当する10億個の星がある。天の川銀河の潮汐力がビッグドッグ銀河を引き裂こうとしている。中心部は比較的劣化しており、星々の長いフィラメントがリング状に跡を引きずっている。エリダ郡近くに位置するファーネス星団は約58個の銀河を誇る。その中で最も明るいのは NGC1427A という不規則銀河である。 NGC1427A は銀河団の中を秒速 600km の相対速度で通過する。ファーネス星団に含まれる銀河の数は乙女座銀河団の4倍と少ないが、密度は約2倍である。 NGC1427A は周囲との相互作用によって星形成を促進し、星団に特徴的な弧状の形を与えている。エリダーン星団は地球から約7500万光年の距離にある銀河団である。エリダヌス座に位置する。この銀河団は約200個の銀河があり、楕円銀河やレンズ状銀河が約 30%、 渦巻き銀河や不規則銀河が約 70% を占めている。地球から約6900万光年の距離にある棒渦巻き銀河、中心部が明るく過剰腕の構造が発達していることで知られている。実際我々の天の川銀河のようにほとんどの星団は目立たない。しかし NGC1300 の星バーは壮観だ。この星バーは銀河内での星形成を増加させ、銀河の進化においても重要な役割を果たしている。 NGC1300 の中心部自体は約3300光年にわたって小さな渦巻きを描いている。この現象はこの渦巻き銀河が堂々とした中心棒を持っていることに起因する。地球から約6500万光年の距離にあるこの渦巻き銀河は、渦巻き腕と中心棒を持つ円盤がはっきりと見えることで注目されている。大渦巻き銀河として知られている。渦巻きの腕は銀河の周囲にはっきりと伸びており、核からかなり離れた場所でも見ることができる。 NGC1232 はエリダヌス座に位置する。地球から約2億2000万光年の距離にある海蛇座、ケンタウルス座超銀河団の中で最も巨大な銀河団の一つ。
地球から約2億2000万光年の距離にあり、いくつかの明るい銀河と高温のガスや暗黒物質が集まっている。質量は約1015太陽質量である。ルーラー星団としても知られている。グレートアトラクターの近くにある。私たちから比較的近く目に見える星団ではあるが、天の川の銀河面に近く観測が難しい回避領域と呼ばれる場所に位置している。そのため星団は星間塵に覆われて見えない。アベル3627はルーラー座に位置している。この星座は境界線が変更されており、近隣の星座であるアルファ星やベータ星は存在しない。この星座で最も明るい星はガンマ星2で4等星である。ルーラー星団には2つの興味深い星雲がある。 NGC6164、6165とシャプレー1である。 NGC6164、6165は星雲の2つの葉の発光を指す。この星雲のガスは中心にある星によって放出されたものである。この星が星雲のエネルギー源である。この星は比較的若く、300万年から400万歳である。質量は太陽の約40倍である。シャプレー1はほぼ深淵を描く惑星状星雲である。地球から約4900光年の距離にある。 12.6 等星である。中心の白色矮星は14等級である。 NGC4696 はケンタウルス座銀河団に属する巨大楕円銀河で、海蛇座、ケンタウルス座、ケンタウルス座超銀河団の一部である。ケンタウルス座銀河団に属する巨大な楕円銀河で、海蛇座、ケンタウルス座超銀河団の一部である。ケンタウルス座銀河団では最大の銀河である。ケンタウルス座銀河団で周囲をいくつかの楕円矮小銀河に囲まれている。巨大な銀河の中心を塵のフィラメントが取り囲んでいる。これらは渦巻きのように内側に巻いており、超巨大ブラックホールの可能性がある。この棒渦巻き銀河は地球から約1300万光年離れたケンタウルス座にある。この地域で最も明るい銀河の一つとして知られている。 NGC4945 では2つの超新星が発見されている。 SN2005AF タイプ2と SN2011JA タイプ IIP である。 NGC4945 はケンタウルス座 A グループに属すると考えられている。少なくとも8つの銀河からなるこのグループはケンタウルス座に位置している。地球から2億光年以上離れたケンタウルス座にある活動的なセイファート型レンズ状銀河、高エネルギーの X 線や電波を発生する活動的な中心核を持つことで知られる。20世紀半ばまで科学者たちは銀河は比較的静かな天体だと信じていた。1943年、天文学者カール・キーナン・セイファートはある種の銀河の核の内部で異常に高い電波の放射、中心部からの青い光の放射、高度の変化といった驚くべき現象が存在することを発見した。それ以来さまざまなタイプの銀河の中心核が実際に活動していることが実証されてきた。それ以来それらを区別するために名前が付けられた。放射銀河、マルカリアン銀河、セイファート銀河、クエーサー、 BL ラセルタエ天体などである。現在ではこれらはすべて
一つの系列に属する天体の現れであると考えられている。活動銀河核 AGN である。これらの活動銀河核の原動力は1億から10億太陽質量のブラックホールにあると考えられている。 IC4329 は IC4329 銀河群の中で最も明るい銀河である。このグループには少なくとも25のメンバーがいる。広大な銀河が多数含まれている。地球から約2800万光年の距離にあるこの銀河はメキシカンハットのような中央の膨らみが目立つ扁平な円盤状をしていることで有名である。我々の天の川銀河よりも小さいが M104 としても知られるこの銀河は非常に巨大である。1000億個の星と1000個以上の球状星団があると考えられている。地球からはこの銀河の自転軸が我々の視線に対して84度傾いているため、ほぼ横顔を観察することができる。そのため銀河を二分する巨大な塵の円盤を見ることができる。この天体は宇宙で最もフォトジェニックな天体の一つである。その直径は5万光年に達し、質量は8000億太陽質量に相当する。中央のバルジから放たれる核酸光は何十億もの太古の星と球状星団によるものである。スカルプター群はローカルグループに最も近い銀河団である。この銀河団はインディアンピーコック超銀河団の端近くに位置し、渦巻き銀河 NGC253 などの重要な銀河をいくつか含んでいる。これらの天体はインディアンピーコック超銀河団の構造と進化、そして宇宙全体を理解する上で重要である。 NCG253 としても知られるスカルプター銀河は1000万光年ほど離れたスカルプター座にある中間渦巻き銀河である。この銀河は初期段階の星形成率が高い。スカルプター銀河群の中で最も質量の高い銀河である。その中心部には約500万太陽質量を持つ超巨大ブラックホールがあると考えられている。この銀河はアンドロメダ銀河に次いで明るい銀河の一つで、光害がなければ双眼鏡で見ることができる。矮小なスカルプター銀河と不規則銀河 NGC55 はどちらもスカルプター座にあるがローカルグループに属している。 NGC1316 はフォルナクス A とも呼ばれ、地球から約6100万光年の距離にある巨大楕円銀河である。銀河の核融合活動と強力な X 線放射源で有名である。ラニア系や調整団には何十億もの星がある。その中にシリウスがある。シリウスは 1.5 等星で空で最も明るい星です。太陽の25倍も明るく輝いているが、中には何千倍も明るく輝く星もある。実際シリウスがこれほど明るく見えるのは太陽に近いからです。地球から5番目に近い星なのだ。古代においてシリウスは特に重要であった。夜明けにシリウスが空に戻ることは農業に重要なナイル川の氾濫を告げるからである。カノープスは太陽の71倍の大きさの超巨星である。約310光年の距離にある。龍骨座で最も明るく、夜空ではシリウスに次いで2番目に明るい。等級はマイナス 0.74、
超新星に進化するほどの質量はなく、白色矮星になる可能性が高い。天の川銀河には2000億個の星があるが、肉眼で見ることができるのは太陽系から遠くない星だけだ。最も近いのはケンタウルス座アルファ星だ。3つの星からなる複雑な星だ。最も大きい2つの星は太陽系から 4.37 光年離れた場所で美しい二重星を形成している。大きさも色も太陽に似ている。プロキシマケンタウリはかろうじて木星の 1.5 倍の大きさを持つ微恒星である。プロキシマケンタウリは 4.22 光年と他の2つの星よりも我々の近くにある。プロキシマケンタウリは太陽に最も近い星である。こと座に位置するベガはこのグループの中で最も明るい星である。地球から観測すると5番目に明るい星である。太陽からは25光年余りと比較的近い。ベガは非常に明るいため天文学者によって多くの研究がなされ、天文学的発見に大きな役割を果たしてきた。例えばベガは太陽以外で初めて写真に撮られ、スペクトルが測定された星である。星を中心に塵の円盤があり、おそらく太陽系のカイパーベルトに似た破片円盤内の天体同士の衝突の結果であろう。オリオン座にはベテルギウスという赤色超巨星の偏光星が輝いている。約500光年の距離にある。知られている恒星の中で最も大きい恒星の一つです。太陽系の中心に位置すると、その半径は火星と木星の軌道の間に広がる。以前は天空で8番目に明るい星とされていたが、2019年に明るさが低下し21位に押し下げられた。この現象の説明の一つは、大量のガスが放出された後星の前に塵が形成されたことである。その後星の輝度は再び上昇し、元の輝度のほぼ 87% に達した。ベテルギウスは太陽10万個分以上の光を放っている。最終的には超新星爆発を起こし、白昼の地球から簡単に観測できる。我々にとってラニアケアは、我々の天の川銀河と他の何千もの銀河を包含する観測可能な宇宙における巨大な宇宙構造物である。直径約5億2000万光年に及ぶそれは、宇宙で知られている最大の構造の一つである。しかしラニアケアは観測可能な宇宙のほんの一部に過ぎず、同じような超銀河団は何十億個も存在し、銀河間の空白領域もある。ラニアケアの発見によって科学者たちは宇宙の大規模な構造とその進化、そしてその広大な宇宙における我々の銀河系の位置づけをより深く理解することができるようになった。しかしこの旅はまだ不完全であり、多くの秘密と謎がまだ発見されていない。100年前、天の川銀河の直径10万光年は宇宙の地平線であり、地球にいる私たちから見ればすでに無限に小さく感じられた。それ以来、発見はこの限界を押し広げ続けている。この宇宙への探求は私たちを奈落の底へと突き落とすめまいを増幅させる。